いね。でもヒロさんのせいや。で今度は上がってくると温度が高くなっちゃうもんで、今度下げてやらないといけないし。これね。明るいです。明るいわこれ。緑だ。やばいな。これいいですよね。美味しそう。あ、美味しそう。野満中以上に悪さしました。マジで悪く全然いいよ。まっすぐだけどいい。なんでその面倒以外。ドヤ顔になんかおっしゃったよみたいな感じ。